バトと、火種としては結構火力はありますね。ただやっぱりちょっとね、後々の質によっては月が悪いことがあるので、今みたいに時間かかっちゃいましたけど、とりあえずこれだけ燃えてくれれば焚き火の火種には十分なり得ると思います。あとは慣れの問題もあるかなと思います。以上でした。またお願いします。